ことないパパのいびきにびっくり赤ちゃん映像。パパと一緒にお昼寝中、こちらの赤ちゃんぐっすり眠っていたところ、パパのいびきにびっくり。もううるさいな。また寝んの？うるさくて眠れないよ。もう大丈夫かな、パパ。